場寮がもう開いとる。こっちから行けるんかな。落書きがありますね。見えてきました。あそこが雑所の熊。雑所の熊、駅です。雑所の熊駅。あれ、乗り場が違うんかな。2つあるんかな。来ました。すいません。白木原に行くのにはここから乗ったらいいんですか。あ、またこれも通して。はい。あ、これか。